若原春江は、日本の女優、歌手である。本名、斉藤雅子。旧芸名は、若山小波、及び若浦小波。1919年5月14日、東京府東京市麻布区に生まれる。宝塚音楽歌劇学校4科1年終了後、小畜学劇部を経て1935年、日活玉川撮影所制作。 田口明監督による、ためらふなかれはコードよで、映画デビューする。ポリドールからも、歌手デビューする。1938年、東宝映画へ移籍して、若原春江と改名、大谷俊夫監督の、江けのんの風来坊で、再デビューする。戦後はフリーとなり、レコード会社は日本コロンビアに移る。ヒット曲は、藤山一郎と歌った、連話馬車に上つて、 映画出演は、1952年、同、林一郎監督の川あたりの少年たちや、翌年の山村総監督のカニコーが最後の記録で、テレビ映画にも出演したが、1959年の鉄腕アトムでのアトムのまま役が最後の出演記録である。1996年10月6日、死去した。万77歳没。ありがとうございます。